なんて入れよう。待って、テロップ、なんて入れるのがいいんだろう。これかな、やっぱり。よいしょ。入りました。よし。こんばんは。ナイポーズ、笑顔の咲いてありがとうございます。すいません、コメントはちょっと全部追い切れないと思う。ギフトもありがとうございます。初見です。詐欺、ベテラン初見。絶対1位、イベント最終枠も皆様と写真楽しみましょうね。そう、やっぱり楽しまないと。うん。笑顔で終われたらいいなと思ってます。うん。そう、あのね、また着替えたんですけど、今日の枠全部服違う。この洋服何で着てたやつかわかる方いますかね？わかる方がいるといいな。早すぎない？大丈夫？え？ 7 時で、ちょうどね、今日1時間59分何秒配信してたから、1時間、ぴったりできるはずです。でも結構そう、7時になった瞬間ぐらいに押したから、7時、でもちょっと電波の関係もあるから、7時、15分、20分ぐらいにはできてた気がする。最後まで頑張ろう！頑張ります！最終枠。最終枠だ。あ、待って、いつの間にかなんかすごかったんだけど、ここ。すみません、全然気づいてない。全然気づいてない。ごめんなさい、ゴールデンたくさんありがとうございます。あ、待って、せっかくだから、ウェルカムコメントのところにも、最終枠ですって入れたい。お、入ったんじゃないかな？いけてる？多分いけた。よいしょ。たくさんありがとうございます。今頑張って遡ってます。猫は、一応ここには、猫の抜け殻はある。さっきまでハンナニャン頑張った。一番アイドルしてました。そう、で、この枠は、久しぶりにカラオケ配信をするんですけど、温かく聞いていただけたら嬉しいです。でね、リクエストいただいた楽曲とかを順番に練習とかをしていたんだけど、ちょっと時間が足りなくて練習できなかったものはとか、あとはシンプルに練習したけど難しいっていうのは、ごめんなさい、ちょっとこれを歌えないなって思ったのもありました。ごめんなさい。こんばんは。でも NGT の曲メインかな。そう、なんか意外といつもイベントの時最終枠1時間じゃなくて1時間半ぐらい撮ってた気がするから、時間がないような気もしてる。ちょっと待って、コメント溜まってそう。たくさんありがとうございます。もうなんかここがすごい、もうありがとうございます。あった、タワー、クマ、シジュウカラさん、ありがとうございます。タコ、ゴールデンたくさん、ありがとうございます。たくさん、ありがとうございます。嬉しい。すみません、ちょっと全然順番読めなくて。ハートもたくさん。だるまさんも嬉しいです。ありがとうございます。最後まで楽しんで。レインボースターありがとうございます。タコ、あ、あった、ミラーボールありがとうございます。
まだカラオケ始まってないんだけど。え、待って。待って、びっくりした。待って、これさ、21分ってことだよね。ありがとうございます。待って。どれぐらい投げてくださったんだろう。ありがとうございます。ありがとうございます。待って、またあったレインボースターのかける10の2個目を発見。ケンジさん、ありがとうございます。レインボースター、ありがとうございます。待って、全部でいくつ来てる？待って、またあるよ。ありがとうございます。だるまさん、ありがとうございます。ちょっと待って、すみません。ちょっと、たくさんありすぎてありがとうございます。ちょっと待って、ミラーボール本当にたくさんありがとうございます。持ってるアイテム全部投げた。ありがとうございます。ちょっとすみません。ちょっと追い切れない。ごめんなさい。コメントとかギフトちょっと本当に追い切れてなくて。お礼配信をするので、その時に改めて伝えさせてください。すみません。全然ちゃんと読めてない。たくさんありがとうございます。でも多分ね、それ以外にもね、タワーとか来てるんだけど。なんか、読めてるかがわかんない、全然。すみません、ちょっと見逃してたのがあったら本当にごめんなさい。教えてください。そうで、このお洋服なんですけど、オーディションで、NGT のオーディションを受けてた時に着てたお洋服で、これを着て受かったので ちょっと縁起がいいかなと思ってこれにしました。温かいお耳で聞いていただけたら嬉しいです。何から歌おう。ギリギリまでちょっと曲を聴いたりとかしてたんだけど、順番まで全然考えられてない。ごめんなさい。お洋服キラキラ輝いて見える。本当ですか？ちょっと待ってね、イヤホンをね、挿したい。ちょっと待って、刺さない。いけたかな？あ、なんかずれてる。画角が。ずれましたね。よいしょ。でも待って、ポイントがすごい。すごい、めっちゃ縮まってる。ありがとうございます。ありがとうございます。ポイントがめちゃめちゃ上がってる。ありがとうございます。すみません、違うの。っていうか待って、イヤホンつけてないと、これって、これさ、声聞こえてなかった？あ、イヤホンさしてたのに普通に喋ってた。ごめんなさい。イヤホン。聞こえてる？本当ですか？よかった。本当に温かく聞いていただきたいです。今日負け、なんか、今日負けって毎回イベントのカラオケ配信のたびに、歌いたい曲に入るけど、なんかなかった気がしてきた、今になって。ちょっと待ってね、今探します。
もうないかもしれない。なくない？ちょっと待ってね、今探してる。NGT の楽曲一覧にしてみたけど。あ、ない、ないです。やっぱりなんか前回なかったなと思ったんだよね。なかったです。すみません、なかった。今日負けなかったです。ちょっと、緊張ほぐしで、さっきの枠でも、さっき、2個前の枠、2個前の枠。そう、でも、歌ったんですけど、セカオワカナにしたい。ちょっとすごい緊張が、すごいので、ちょっとだけ歌い、まだ、カラオケ配信で何回か歌ったことがある。セカオワカナにしたい。今、読み込み中です。楽曲ダウンロード、くるくる中。たくさんだるまさんありがとうございます。嬉しいです。めちゃめちゃ増えてるポイントありがとうございます。いつもリリカちゃんと仲良くしてくれてありがとうだわ。ありがとうございます。申し訳ない。皆さん本当に無理なさらなくて大丈夫です。こちらこそなんです。私としては、リリカちゃんがいてくれるから、なんか、イベント前もね、撮影があって、どうしよう、大丈夫かなって不安な時に、別に用があるわけじゃないんだけど、リリカちゃんのところで、心を落ち着かせてみる。落ち着かせていました。いや本当にこちらこそなんです。リエちゃんですありがとうございました。本当にタワークマさんありがとうございます。そろそろ読み込めたかな。どうだ。あ、いけてる。来い。待って、またある。すみません。皆さん、本当に無理なさらなくて大丈夫なんです。新潟県のデレさん、ありがとうございました。ありがとうございます。待って、待って、めっちゃある。フロコノファーさんも、ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっとまた会ったら後で言います。
ねえ、緊張で、心臓がバクバクなので、声がちゃんと、すごい。声小さくなったかも。あ、待って、さっき、曲が、音楽が小さいなと思って BGM 音量上げちゃったから多分。ちょっとじゃあ変えますね。BGM、もうちょい下げてマイクを上げます。さっきどれくらいだったのかわかんないけど、さっきなんか歌が小さい気がしたんだよね。ちょっと心臓がバクバク。たくさんありがとうございます。読み切れてなくてすみません。待って、もう20分経っちゃう。嘘、早いね。ちょっと待って、セカを歌いました。どれ歌おう、次。世界、うわ、迷うね、これ。世界つながりで世界の人に行きたいと思います。世界の人はすごい好きなんだけど、私的にはまだ歌うのがすごい難しいなと思ってしまう曲で。でもすごい好きなんだね。楽曲、読み込み中です。たくさんありがとうございます。ゴールデンもハートもたくさん。あ、クマのキューピッドのやつありがとうございます。ポイントめちゃめちゃ増えてる。ありがとうございます。バックバック。あ、いけるかも。いけそう。
っていくんだけど、どうしよう。歌い終わると声が大きくなる。え？やっぱりマイク、BGM が大きいんだな。BGM をちょっと下げようね。わかんない。たくさんありがとうございます。多分、調節が。たくさんありがとうございます。あれなんだっけ？今何言ってたんだっけ？ダメだ。ちょっと、一回落ち着かないと。絶対行き、あ、初ホームの方が結構いる。です、かわいいさんのオーディションの最終枠です。ぜひ、振り座りの方もキラキラですとか、ミッションの総ゴールドをぜひ、ゲットして見ててくださるととっても嬉しいです。次どうしようかな。世界の人は、生誕祭でやらせていただいて、その時にもう一曲やらせていただいた楽曲、NGT にします。でも、実は、多分カラオケ配信で歌うの初めてだから、本当にね、これもうまく歌ってしまわない。楽曲、ダウンロード中、くるくる中です。いつの間にかここにめっちゃタワーがある。ありがとうございます。たくさんありがとうございます。曲も歌声も何も聞こえない。え？嘘。多分BGM とマイクの音量をそれぞれ変えられるんですけど、調節が難しくて、今、ほぼ同じぐらい、やってみた。いけるかな？あ、いけそう。温かく聞いていただけると嬉しいです。ちょっと待って、すみません、そうだった。ポンコツね。ポンコツね、2番まだ練習できてないの。すみません。ありがとうございます。ちょっと追い切れてなくてすみません。音楽も歌声も聞こえないってコメントが、あれがそうだったってこと？待って、たくさんミラーボール、ケンジさんありがとうございます。待って、ここにあと31分もあるんだけど。
え、待って、3位になってる。ありがとうございます。え、めっちゃ、2位も3位も4位もめっちゃ接戦なんだね、これ。あ、お城、ありがとうございます、本当に。金利さん、ありがとうございます。すいません、後で、しっかり、お礼配信する、します。どうしようかな。ちょっと待ってね。意外とない曲が多い。見てて、気づいた。これかな？次これにしよう。全体的に聞こえない。え？全体的に聞こえない。どうしたらいいんだろう。マイクも BGM も上げればいいのかな。全体的に聞こえない。え？そうなの？どうしたらいいんだろう。マイクも BGM も上げてみたけど、ちょっと。わかんない。Thank you.
温かく聞いてくださってありがとうございます。たくさんコメントもちょっと終えてなくてすみません。ありがとうございます。ちょっと一回飲んでいいですか。ありがとうございます。たくさん、なんだっけ、今しゃべりを止めました。はい、どうしようかな。歌えるかわかんないけど、あ、どうしよう。ちょっと、あ、ちょっと待って、でもその前にまずあるかどうかを確認してからですね。あ、ある。この楽曲は、もうカラオケ配信で歌うのは初めてだし、まだパフォーマンスもしたことがないけど、冬ブロックの間に出られなくて申し訳なかったなと本当に思っているので、歌だけでも待って、言葉がまとまってない。じゃあ、なんかなんて言うんだろう。でもあんまり、ちょっと、慣れてないから、うまく歌える気がする。緊張がさ、どんどん高まっていくんだけど、どうしよう。収まらない。あ、くるくるが終わってる。ぎこちない通学電車を、冬ブロックの間に遅延できなかったので、私が、本当に、もっと頑張らなくちゃいけなかったんですけど、パフォーマンスできなかったのが申し訳なかったので、歌だけでも、歌おうかなっていう。あ、でも、ぎこでも、一番だけです。すみません、温かく聞いていただけた。
すみません。めっちゃ噛めて、ちょっとなんかリズムが速くなっちゃって取れなくなっちゃう。すみません。難しい。ちょっと、四十からさんありがとうございます。嬉しい。待って、それもこれ10個なんだし、ありがとうございます。あ、赤術さんもクマ。キューピッドクマ。ありがとうございます。やばい、どうしよう。なんか緊張がどんどん、なんか心臓がおかしくなりそうなんだけど。歌うまくなってきたことない。持ってる印象ですね。何歌おう。まどうしよう。AKB さん行くか。でも NTT の曲はまだね。まだあって、でも時間的にないかな、そんなに。温かく聴いていただけたら嬉しいです。待って、見てから、しばらく。あ、ちょっと待って、あ、なかった。あ、待って、嘘、あ、ない。ちょっと待ってね。ないかもしれない。え？絶望などでなかったです。ないんだね。じゃあ AKB さんに聞きましょうかね。リクエストでいただいた。曲もちょっと一番だけだけど。
うわ、あ、え、すごい、めちゃめちゃ、超接戦なんだね。なんか、今見てびっくりした。あー、緊張なのかわかんないけど、心臓がもう、なんか、始まれば、落ち着くかなと思ってたら、どんどんひどくなってきた。45分。たくさんありがとうございます。あ、ミラーボールありがとうございます。なんか今回ってるんだけど、まだ、追いついてない。ちょっと待ってね。心臓がちょっと、やばい。声がずっと震えちゃう。たくさんありがとうございます。寝てなくてすみません。
ぱり公園で歌ってるとなんか安心感ちょっとだけ作れるよ。だけどでも平唄がちょっと練習が必要だしな、もっとサビも高いところとか。たくさんありがとうございます。追い切れてなくてすみません。あ、もう待って、52分だって。待って、あと2曲残してたんだけど、時間的にそんなにないかもしれない。嘘、ちょっと待って待って、時間がなくなたくさんありがとうございます。待って、くるくるが全然止まらない。楽曲ダウンロードに時間がかかっています。待って、さんづけはよそよそしい。
でもすごい素敵な曲で、3期生はフェチから歌わせて、いただいてた曲なんで。四十からさんありがとうございます。あ、もう時間ないね。時間ないけどマックス歌ってもいいんですか？これ歌わない方がいいのかな？ね、歌わない方がいい気ができたから、どうしよう。心臓がちょっと痛い。たくさんありがとうございます。すみません、ちょっと眠くなくて。ありがとうございます。
教えていただいて、温かく教えていただいて、ありがとうございます。多分かなり歌い始めたぐらいに多分時間来ちゃってたんだけど、本当に最後の最後までたくさんの、ね、ちょっと待ってね、ちょっと待って、イヤホンしてるとすごい話しにくくて撮りたいんだけど撮れない。待って、ちょっと泣けないけど、これでも伝えてるかな。イヤホン取れない。取れないんですけど、本当にたくさんありがとうございました。本当に、追い切れなくて、すべてのコメントとかギフトに、反応することができなくて、ギフトに関してはタワーとかでもちょっと読めてないのが多分たくさんあったと思うので、すみません、お礼配信をするので、その時に来ていただけたら嬉しいです。なんか、終わった実感がない。ないけど。なんか2個前の枠かな。あれさっきの枠だっけ。多分2個前の子の時に、なんか、その時にもなんか少しでも、何かがあると、すぐに、涙が溢れそうな状況だったんですけど、でも、その配信のコメントだったりとか、あとチャットの返信とかでも、なんか、すごい温かい言葉とか、あとこの今の枠のコメントとか読めてなかったんですけど、目では読んでて、なんか皆さんの支えがあって走り切れたなって思います。なんか3枠目始める前とか、なんか緊張感とかで、なんか配信できるかなって思ってたので、無事に完走できて、まちは良かったです。そしてたくさんの応援を本当に本当にありがとうございました。一瞬間、皆さん結構、朝、私が無理をして、朝から夜までいろんな枠を組んでしまったがために、皆さんの生活に影響を多分覚えてしまっていたんじゃないかなって思うんですけど、たくさんの配信を見に来ようとしたり、たくさん拡散しようとしてくださったり、あとは、ギフトを投げてくださったり、コメントをして盛り上げようとしてくださったり、あとはチャットとかメールの返信で、私に元気を与えようというか、私が、皆さんにお届けする立場でなくてはならないのに、結構一日目が一番一日目の終わりの順位が低くて、でも私がもともと最初から今回は厳しいだろうなって思ってたので、思ってたんですけど、やっぱり難しいんじゃないかなって思ってたのを、皆さんがたくさんの応援とかで、支えてくださって、
結果は出てないけど難しかった。難しかったかもしれないけれど、なんかどうしよう、言葉まとまんない。でもね、こんなに応援していただけるんだことが本当に私は幸せで、でも今回たくさんこんなに応援していただいたのに、もし結果につながらなかったとしたら、もうそれは私の出力不足というかでしかないと思うので、申し訳ない気持ちでいっぱいです。本当にたくさんありがとうございます。なんか言葉がまとまらなくてぐちゃぐちゃしちゃう。ちょっと待ってね、イヤホンやっぱり外したい。なんか耳に入ってる状態だとあんまり喋れないんですよ。ちょっと待って、なんでこんなに似てないんだろう。待ってください。イヤホンが外れないです。外れないです。待って、充電もないらしいよ。待って、ちょっと待って。イヤホンを外して充電に切り替えたい。ちょっと待って。ちょっと待って。本当にごめんなさい、なんで抜けないんだろう。イヤホンが、なんかめっちゃかっちり、めっちゃ硬い。ちょっと待って、どうしよう。なんでっていうぐらい外れない。充電ね。でもね、まだ充電は 15% だからね、大丈夫。まだ後に頑張るんだ。ちょっと待って。イヤホン外れないで何もできない。え、待って、すみません。こんな、イヤホンとか話してる。なんかじゃないと話したいこといろいろあるんだけど。え、ちょっと待って、本当になんで外れないの。どうしよう、外れない。ちょっと一瞬、手で塞ぎます。ごめんなさい。思い切り、引っこ抜く。待って、本当に抜けない。なんでこんな硬いの。ちょっと待って、ちょっと待って、抜けない。なんで、ちょっと待って。抜けた。抜けました。よいしょ。で、充電。コードが刺さった。よし。すみません。ちょっとこんなん。でもなんか、イベントの経験をいろいろこれまで経験してきたからこその、なんかタイムテーブルの組み方だったりとか、あとは、なんか、企画こういうことやってみようとか、なんかまだまだだなっていうところは課題もあったんですけど、でも自分なりに工夫してこう
皆さんにも楽しんでいただけるように楽しんでいただけているかわからないけど楽しんでいただけるような配信にしようとしたりとか、自分自身も笑顔でいれなかった時もあったけど笑顔でいられるように、自分も楽しめるようにいろんな企画とかを考えたり洋服用意したりとかできたのは、なんか初期に比べたらすごい工夫できて取り組めたのかなって思ってます。ちょっと待ってね。すみません、なんか私多分話がまとまらないんだよね。いつも終わった後の言葉がまとまらないんだよね。でもそう、でもそれも皆さんがもっとこうした方がいいよみたいなのをたくさんコメントとか返信とかで教えてくださるから、私もすごい少しはいい配信にできるようにいろいろできたし、でも本当に皆さんがあっての私なので、感動で泣いちゃってる、私はちょっとでもなんかさ、一人になったらなったらうわってきそうだから、配信では笑顔でいたい。本当は1週間ずっと笑顔でいたかったんだけど、ちょっと何回か笑顔じゃなかった時もあったので、この枠は笑顔で終わりたいな。そうだね、結果まだ出てないけど、でもこんなにたくさん応援していただけてすごく嬉しかったです。コメントありがとうございます。すみません、全然読んでなかったので、ちょっと読みたいな。強くなった、本当ですか？でもダメだ、全然強くなれてない。なんか皆さんはすごい、なんかもう無理をしてるんじゃないかって思うぐらいに応援してくださっているのに、なかなか返せていない状況にすごい申し訳ないなってずっと思っていて、なんて言ったらいいんだろう、難しいね。でも、コメントが泣ける、ありがとうございます。
一番最初の配信久しぶりでどうしよう、久しぶりでっていうか苦手になってしまっていたのは、すごい配信この期間を通して楽しい配信がたくさんできたので、本当にこれまでのなんていうの、以前の楽しかったのも思い出せたし、なんか正直一番始まる前、イベント始まる前とか皆さんの声とかでもなんかちょっとなんか3期生だから勝たないとみたいな、なんか大ちゃんはいつも大丈夫だからみたいな、なんかそういうコメントもたくさんあって、ちょっとでも私の中では今回は厳しいなって思っていたので、結構プレッシャーで本当に初日とか終わって、あーやっぱり難しいなって思ってた中で最後まで完走できて、結構接戦で最後まで戦えたからあー言葉まとまってないけどでも本当にたくさん応援していただけたおかげなので、花井ちゃんらしい配信ができて本当に良かった、本当ですか。でもなんか一番イベントが始まる前の不安は今までのイベントの中で一番大きかったけど、楽しめたのも一番ぐらい、このイベント期間が楽しめてた気がする。言葉がまとまんなすぎてごめんなさい。で私いつもここがこの8時に終わって9時とかまでなっちゃうから、ちょっと今日はまとめて短く長々ならないようにしないとそう本当にもう皆さんがたくさん応援していただいて励ましてくださって、もうなんか皆さんの存在があったから完走できて、私すごい楽しめた期間だったなと思うのでありがとうございます。いやなんかイヤホンも充電器も買ったばっかりでめっちゃ硬いんですよ。思い切り刺さないと刺さないし、抜くのも思いっきり引っ張らないと抜けないから、そうすみません、まさかそこでね時間かかると思わなかった。でもなんか楽しかったよとか言っていただけるとちょっといろいろに考えてみた企画とか工夫してみたこととかが良かったのかなって、これからにつながるかなって思うので、
しかったって言っていただけるの嬉しいです。大抵とか企画とかもう完璧。え、本当ですか？でも私のタイムテーブルはファンの皆さんからしたらなんか全部の枠見たいのに絶対いけないぐらい細かく刻むじゃんみたいな絶対思われてたと思うんですけど、でも皆さん絶対生活もあると思うのにたくさんの枠に来てくださってすごい嬉しかったです。待って、なつきちゃんからなんか LINE 来たらちょっと涙がめっちゃ出てきてしまった3期生みんなすごい優しいからさ、最近大丈夫とか連絡くれたりとか同期に恵まれてるなって思います。コンサート期間もすごい3期のみんなにめちゃめちゃ聞いちゃってたから分かんなくて そう、これからもショールームしてほしいってコメントはあったので、これからも配信はできるだけ していこうと思ってるから何かここまでいろんな企画をずっとやったりとかはあんまりなくなっちゃうかな、そこまでの余裕はないかなと思うと、お話ししたりとかそういう配信が多いとは思うんですけど、配信もできるだけたくさんやれたらいいなって思ってるので、これからもぜひ配信遊びに来てください。ダメだ、もうね、まとまんないね、言葉まとまったことないけど言葉逆に言葉まとまったことない、この終わった後なんか「ドキュメントバラエティ」いやなんかさ、紙をね幕配信をしたんですけど、その時にさすがに下手すぎてやらせだと思われまして、リアルですよってっていうのを伝えるときにパッて出てきた言葉がね、ドキュメントだったリアルドキュメントみたいな、言葉だった。あと花にゃん、今までの花にゃんよりもやりきれてた気がする。花にゃんだよって頑張れてたでもそうですね、
成長できてたらいいな、また一つ。大好きだにゃんって言ってくれるだけで十分です。なんでそれ言うのここで。大好きだにゃん。花にゃんは冬眠に行きました。バイバイ。みんな花ちゃんのこと大好きなんで、うーん、ありがとうございます。でもすごい皆さんからの愛をすごい感じました、イベント期間中も。なんかこのイベント期間前がちょうどコンサートがあって、コンサートの前あたりから結構自分の気持ちが落ち込みがちになっちゃってる中で、このイベントに参加して皆さんからたくさんいろんなコメントとかお声をいただいて、すごい愛もいただいて応援もいただいて、うん、なんかもっと頑張らなくちゃいけないなっていう前向きな気持ちにはなりました。NCT にいる限りいくらでもみんなにお返しできるけど、でも全然お返しできてないから、私逆に返せたことあるかなっていうレベルでいただいたばっかりなんですよ。毎日配信できるかな。でも20日、私最長が20日なので、いつかちょっと超えられたらいいなと思う。ちょっとずつ更新できたらいいな。そう、配信を皆さんのおかげで、皆さんがたくさん来てくださって、たくさん盛り上げてくださったおかげで、配信を楽しめるようにまたなったっていうのは、そう、よかった、すごく。これをきっかけに知れた、ええ、嬉しい。ぜひこれからもイベント期間中じゃない配信はちょっとね、もうちょっとのんびりゆったり配信が私多いんだけど、ぜひ来てくださると嬉しいです。ちょっとコメント見すぎ、溜めすぎだね、ごめんなさい、ちょっとそわそわ。そう、メールとチャットで送ります。そうですね、メールとチャットでも送りますね。メールとチャットでまとめ送るのと、お礼配信をします。でもなんかね、結果発表が5月8日までのどこかだっけか、だからなんか結構翌日とかが多かったんだけど、だいぶ先だったらお礼配信もだいぶ先になっちゃうかもしれない。でも絶対にお礼配信もやるので、ぜひそれは来ていただきたいですね。そう、なんか皆さんが見たいというか聞きたいとかでもいいんですけど、皆さんのリクエストはできるだけ叶えて、プラスお礼もお伝えする配信にしたいです。貢献ランキング総100以内の方も見ます。花ちゃんと一緒に頑張れて嬉しかった、なんか
やっぱりすごい負担をおかけしてしまったのはもう間違いがないので、参加したことによって得られたこととかもたくさんあったけれど、これが正解です、よかったとはやっぱり言えないし、ありがとうございますをいくら伝えても伝えきれないぐらいの応援をいただいてしまっているので、フォロワーさん3400人ありがとうございます。そう、なかなかね、昨日ぐらいからフォロワーさんが減り出して 全然増えないって思ってたんですけど、行ってよかった、それ。でもそう、今回のイベントの結果がどうであろうと、そう、無駄にせずに次につなげないと いけないので、そう、ね、3期みんないい子たちばっかりなんですよ。私は今回わからないけれど、まあ、結果出てないからまだ確定ではないけど、ゆうなちゃんとるあちゃんは多分乗れるのかな。多分全然ちょっとどうなってたかわかんないけど、だからそれは嬉しいし、もちろん私も乗れるといいなって思ってます。すいません、いつもこの、終わった後が長いんです、私。そうですよね、すみません。切りのいいところでまとめております。いつまでいればいいんだ、いつになったら団地読むんだって感じですよね。すみません、絶対、早くしてって思われてる。ごめんなさい。たまにコスプレ？でも思ったのは、カラオケ配信をイベント期間にしか今までやってなくて、イベントじゃない時もカラオケ配信をしないと、イベントの最終枠で超緊張してるのに、カラオケ配信久しぶり操作慣れないとか、その緊張も合わさって心臓がなんかもう本当におかしくなりそうだったので、カラオケ配信は、まず歌の練習をして歌うまくなるっていうのは大前提だけど、カラオケ配信はもうちょっと頻繁にやるべきですね 全く普段やらないから。花にゃのレベルが上がった 現在地獄とか言われちゃってる。待って、9分前のコメントだ。花江さんは本当に押してよかった、唯一無二です。嬉しい。なんか私なんかでも少しでも皆さんの生活になんかこうちょっと活力になっているのであれば、すごくとても嬉しいですし。
すみません、ちょっとずつコメントを飛ばしさせていただきます。さすがにもうね30分以上過ぎちゃった。にゅん。いや、違うの。なんか、5月8日までのどこかだから、明日かもしれないし、何もわかんないんだけど。だからさ、明日決まりますってなってたらもう、じゃあ明後日、俺配信しますって言えるんだけど。そう、わかんないから、普通の配信もちょこちょこして、そこで俺配信何時がいいで、何日がいいですかっていうのを聞いた上で決めますね。そうですね。なえちゃんのマックス泣いた。カラオケさ、BGM と歌のバランスが難しいってさ、あれ、いかがでしたか？なんか全体的にどっちも多くしたの。どっちも8割みたいな。もっと音が小さい方が、ん？もっと、どっちを上げたらいいのかがちょっとわかんない。音声が負けてた。音楽が負け、音声？私の声が負けてたってことかな。もっと声を大きくしなきゃいけなかったってことかな。違うかな。あんまり声が小さかった。あ、やっぱり全体的に上げちゃったから比率を変えなきゃいけないんですよね、多分。音楽を下げて歌を上げた方がいい。すみません、カラオケ配信もっと勉強します。なんかすごい、なんか言葉まとまらずにダラダラ話してしまったんだけれど、ちょっと待ってね。画面本当にたくさんの応援ありがとうございました。お礼配信をしっかりしたいので、お礼配信の時に改めて伝えさせていただきたいので、お礼配信にもぜひ来てください。カラオケはもっと、カラオケと歌がどっちも100のうち80ぐらいにしてたんですよ。比率の問題かな、わかんない。カラオケ配信の設定うまくいったことない気がする私。すみません、まだまだ課題がたくさんあるので、まだまだ向上できるということで。あ、お腹が鳴ってきちゃった。すみません、もう終わってから43分も経っちゃったので、とりあえず男女読みをしようかな。でも多分そう、私が長く喋りすぎてもういらっしゃらない方がね、多分たくさんいると思うんだ。申し訳ない、本当に。とりあえずこの枠の1位から13位、壇上の方を読んで、貢献ランキングはお礼配信の時に読むので、お名前とできたら紙に書いてもいいのかな、ちょっと考えます。とりあえずこの枠の壇上を読みます。1位ケンジデスさん、ありがとうございました。本当にたくさんの応援がすごく、とっても嬉しかったです。ありがとうございます。2位エイコーンさん、ありがとうございます。何にしよう。花にゃんこのイベント期間中活躍してくれたから、
はなにゃん。普段は避けてるけど、はなにゃんに感謝。3位、りえちゃんずさん、ありがとうございます。グアポーズ。ありがとうございます。こんな、遅くまで。終わってから44分も経ってる。絶対みんなもう終わってるはず。4位、赤シャチさん、ありがとうございます。うさぎ。ありがとうございます。5位、フロゴルファーさん、ありがとうございます。ツインテール。6位、吉蔵さん、ありがとうございます。お洋服ちょっと見せたい。オーディションの時のお洋服です。オーディションの時のお洋服だから、きっと、持ってる、はずなので。掲載していただきますように。多分今6位だったはず。ちょっと、わかんなくなっちゃうんだよね、いつも。これも反省点。7位、ケイチさん、ありがとうございます。あ、レッサーちゃんがね、いつもね、配信の横にいてくれたので、レッサーちゃんです。ありがとうございます。8位、パンダの帝王さん、ありがとうございます。アナイポーズ。ありがとうございます。9位、バンダイスイートおやじさん、ありがとうございます。何しようかな。ダサンポーズ。10位、ロングさん、ありがとうございます。クマ。くまくま。待って、あれ ?11 位だよね。11位、3日連続とか聞いてないさん、ありがとうございます。ゴールデン。私が名付けたわけじゃないけど、どなたかのコメントで、ゴールデンだるま、略称ゴールデン、誕生しました。ありがとうございます。12位、ジュンダムさん、ありがとうございます。なんだろう、何しようかな。いつも何やってるっけ。あ、そうなんだよ。これがあるのに持ってない。S かわいいさん。乗れますように。13位。ファントムは姉ちゃん大好き激推し、にゃんペンチューさん。すみません、ちょっとお腹がめっちゃ空いてなってきた。お化け、ありがとうございます。壇上じゃない方もたくさんたくさん、コメントとかギフトとか、壇上までの方しかいつもお名前を呼べないのが心苦しかったです。全然言葉まとまらなかったけど、本当にたくさんの応援を、そしてたくさんの愛をありがとうございました。お礼配信で改めて伝えたいので、お礼配信に来てください。睡眠時間が夜今日寝てないので、さすがに寝ます。おやすみなさい。やばい、めっちゃちょっとお腹が本当にやばい。お腹すきすぎた。